だんだんどうも動画ご視聴いただきありがとうございます。農家と目指す消防設備士、今回は高圧ガス保安法について解説していきたいと思います。高圧ガス保安法とは何か、そしてどの消火器が適用されるのか、そのあたりを理解することが今回の目標となっています。それではレジュメの方に移りましょう。我々はこれまでに消防法という法令を学んできました。今まで消火設備だとか消火器について学んできましたが、それらはすべて消防法という法律によって定められた規定です。しかし今回は、高圧ガス保安法という消防法とは違った法令について学んでいきたいと思います。これはどういう法案かっていうと、高圧ガスの製造だとか貯蔵だとか、そういったものを規制する法律となっています。なんでこの法令を学ぶかっていうと、消火器っていうのは消火器本体に高い圧力でガスが封入されています。一部の消火器はこっちの方の法令に引っかかってしまうので、そのために高圧ガス保安法を学ぶ必要があります。ではまず対象となる消火器を見ていきましょう。高圧ガス保安法は、ざっくり言うと1メガパスカル以上の圧力に適用されます。細かい規定はいろいろとあるのですが、とりあえず1メガパスカルというのが一つの基準だと押さえてください。前にもやりましたが、蓄圧消火器の圧力は 0.7 から 0.98 メガパスカルです。したがって原則的に蓄圧式消火器は高圧ガス保安法の適用を受けることはありません。ところが例外的に二酸化炭素消火器、そしてハロゲン化物消火器、こいつらは蓄圧式なんですが高圧ガス保安法の適用を受けます。蓄圧式で適用を受けるのはこの2つとなっています。今度は加圧式を見ていきましょう。加圧式っていうのは消火器の中に加圧用のガスボンベが入ってました。そしてその体積が100立方を超えるやつ、100立方を超えるガス加圧容器を含むもの、それは高圧ガス保安法の対象となります。ガス容器が100立方ですからね、消火器本体じゃないんですよ。消火器本体の中に入っているガス加圧容器、こいつが100立方を超えるかどうか、それが高圧ガス保安法の適用になるかどうかの基準となります。高圧ガス保安法に適用される消火器はガスの充填を専門業者にやってもらう必要があります。つまり、いくら消防設備士の資格を持っていても、自分で勝手にガスを充填することはできません。ここに挙げた消火器は、消防設備士の資格を持っていても、扱えない部分があるので注意してください。続いて、塗色を見ていきたいと思います。ガスボンベは、中に入っているガスに応じて色分けをする必要があります。二酸化炭素であれば、2分の1以上が緑色になるようにします。こんな感じです。ここに炭酸ガスって書いてあるのがわかりますかね？炭酸ガスってのは要するに二酸化炭素のことです。そして、ハロゲンだとか窒素、こいつらはネズミ色、灰色になるようにします。このようなイメージです。ガスボンベだけであれば、全部が緑色、全部が灰色でも構いません。しかし、消火器となった場合、その場合は、2分の1以上緑にするとともに、4分の1以上を赤色にします。これが二酸化炭素消火器ですが、ちゃんと2分の1以上が緑、そして4分の1以上が赤色となっています。これが色に関する規定です。続いてガス容器の蓋を見ていきましょう。ガスボンベですが、当然ですが蓋がされています。蓋には大きく2種類あって、作動封板と容器弁の2つがあります。作動封板は主に小さいもの、容器弁は大きいものに使われることが多いです。そして容器弁にはさらに種類があって、ハンドル車式やレバー式のように分類されます。ハンドルを回すと弁が開く、レバーを握ると弁が開く、そのような違いがあります。続いて安全弁を見ていきましょう。安全弁というのは何かっていうと、ボンベの中の圧力が異常に上昇した時、その時にガスを逃がすための装置です。ガスが逃げないと爆発してしまう恐れがあるので、そうならないようにするための安全装置となっています。安全弁は、みだりに分解整備できない構造で、そして安全弁という表示があります。安全弁にもいくつか種類がありますが、まず封板式。これは一定の圧力以上になるとガス抜きされる装置です。一方、溶栓式とは、一定の温度以上になるとガス抜きされる装置です。温度が高くなると、栓が溶けてガス抜きされます。封板式と溶栓式を組み合わせたのが、封板溶栓式となっています。安全弁は、高圧ガス保安法を受ける消火器はもちろんですが、
化学泡消火器にも付けられています。最後にガス容器に記載される内容を見ておきましょう。ガス容器にはいろいろなことを書かなければいけないのですが、まず所有者であったり容器番号、高圧ガスの名称、他にも重さ、記号は W です。体積、記号は V。耐圧試験圧力値、記号は TP。最高充填圧力器、記号は FP。これらの内容をしっかりとガス容器に記載しておく必要があります。以上が高圧ガス保安法の内容となります。高圧ガス保安法は他にもいろいろと学ぶべきことがあるのですが、消防設備士に関してはこれくらいやっておけば十分かなと思います。より詳しく高圧ガス保安法について学びたい方は、第3種冷凍機械責任者という資格を目指してみてください。消防設備士の資格を目指して、その後もね、さらにいろんな資格取ってみたいという方がいれば、このあたりを目指してみるのもいいんじゃないでしょうか。はい、というわけで今回は高圧ガス保安法について解説してきました。今回の動画はここまでとなります。最後までご視聴ありがとうございました。